はい、今回は岐阜県山形市にやってまいりました。おはようございます。今週は山形市最高峰であります日永岳に登っていこうかなというふうに思っているわけなんですけれども、この山形市はですね、岐阜市の北側、北隣にある、市でして、このほどですね、東海環状自動車道が入ったということで、今後もより一層交通の利便性が、高くなる、町として、有名になってきているわけなんですけれども、この山形市はですね、伊自良湖とかがね、あるように、自然をですね、山と自然をですね、推している、町ということで、いろいろな、低山があるということで、今回はですね、この最高峰の山、日永岳に登っていこうというふうに思います。で、ここはですね、県道神崎高富線、県道205線なんですが、あの奥にあるのがですね、旧中越小学校跡ということでね、この小学校跡からですね、歩いていこうというふうに思います。謎のね、番号のところから歩く形ですが、ここは中越林道っていうね、道ということになっておりますね。で、ここからですね、ずっとまっすぐ行きますと、この旧中越小学校跡の、ところの駐車地と、もう一つですね、ゲート前の駐車場があるんですね。ここずっと20分ほど歩くとね。で、この道はさすがに車で行くのはね、ちょっと体力がいると、もうこれまでのあの道がね、ちょっとね、結構ね、ビビリビビリの道でしたので、ちょっとこの道はさすがに車では厳しいかなということで、ここからですね、20分ほど歩いて、ゲート前駐車場の方まで、歩いていきたいなと、林道を歩いていきたいというふうに思います。で、登山口はですね、このさっき言った、このゲート前のまだ奥にあるらしいんですけれども、ひとまずですね、ここ、日永岳はそのまま林道を行くんですが、この中越小学校から、まっすぐ行くと、まあ、神崎川が流れてるんですけれども、この神崎川から二手に支流っていうかね、分かれるんですけれども、こちらの右側方向に行きますとですね、また登山道が現れまして、それが笹畑山というね、山があるというふうに書いてあります。名前で笹畑山ですからね、そうそう相当な山なんだろうなというふうな形でね、マイナー心をくすぐられる山もあるということになっております。はい。ということで、ここからゲート前まで歩いていきたいと思います。時刻は7時37分になっておりますので、8時ぐらいまでにはね、着くんじゃないかなと思います。はい、ガッパ谷のね、ゲート前の、駐車地にやってまいりました。ここら辺にね、置かれるといいんじゃないかなということになってます。ここから先はですね、私有地付きですね、立ち入り禁止ということになっておりますので、まあ、こっち行ってもね、荒野方向行くので、あれなのでね、注意していただきたいと思いますが、ね、中越林道はそのまま、まっすぐと、いうことですね。登山口までは35分ということになっています。時刻は今7時55分ということですので、8時半過ぎですね、そこまでには着くんじゃないかなというふうに思います。さて、前回からですね、3週間ぶりの山歩きになりました。
だいぶね更新頻度が落ちてきているのでね、申し訳ない気持ちでいっぱいなんですが、まあ、今回はまたねリハビリ登山という形になるんですけれども、まあ、先週はですね、岐阜県はですね、まん延防止等重点措置に、入る、前日ということで、ギリギリ三重県へっていうような感じでですね、これも実はね、2回目だったですね。あの、釈迦岳の時もですね、土曜日からまん延防止ですよって言って、ギリギリで木曜日のご登山だね。結構ギリギリのやつをやったんですが、今回もですね、先週ギリギリでですね、京ヶ峰に行こうかなと、8月19日ですから、京ヶ峰で、まあ、三重県の方に、行こうかなというふうに思ってたんですが、このほどのね長雨によってですね、ちょっとねその夢も、絶たれてしまいまして、だいぶまたね3週間空いてしまう結果に、なってしまいました。前回の時のねお休みはですね、新型コロナウイルスのねワクチン接種の関係で、ちょっとそれと歯医者でですね、ちょっと親知らずをちょっと抜きましたので、その歯医者土曜日やってないので木曜日しか行くしかなかったので、でワクチンもですね、もともと土曜日を予定してたんですけれども、まあ、職場の人が子供迎えに行かなあかんとか言って結局僕と変わる形で木曜日になっちゃったので、それでね結構ね、あの6月の頃はその関係で動画が上げれなかったんですけれども、今回はね長雨の関係ということもあって、ようやくね山に入ることができました。まあ、ここから夏らしい天気が続くらしいですけれどもね、山に入れたらいいかなと思いますが、なんてだいぶなまってるのにね、ゆっくりねマイペースに行こうかなというふうに思っている次第であります。はい、登山口にね、やってまいりました。どこが取り付けポイントなんでしょうか。まあ、きっとまっすぐではないのか、こっちか、こっちじゃないかなというふうにね、思われます。はい、ということで、ここからね、登山口、日永岳の方向へ歩いていきたいと思います。はい、登山口からですね、ポイント地点である、志坂井稜線、そこまでがですね、1時間かかるということになっております。この志坂井稜線まではですね、結構な急登が続きます。はい、ですので、頑張っていきたいと思うんですが、時刻は8時31分ということで、9時45分頃には、着くんじゃないかなと思います。よいしょ。よいしょ。
ここで、3つのね、市の市境稜線にね、着きました。この木がね、目印になってます。日永岳はきっと、このね、上に見えてる山だと思います。少しね、この後また急登、ガッと、登ったら、すぐそこということになりますので、ポイント地点から山頂まではですね、20分ほどかかるということになっています。時刻の方が9時46分ということですから、まあ、10時15分までにはね、着くんじゃないかなと思います。着きましたね。ここか。狭い。山頂は、まだ向こうにあるそうですね。でもあと一歩っていうぐらいの距離だと思います。まだあるんだ。ここかな。三角点あるもんね。よいしょ。よいしょ。1215.6メートル。やったー。やったやったの景色はですね、こちらが北側になるかな、関市方面になるんですかね。まあ、ちょっとあの奥にある山は名前は何の山かちょっとわかんないんですが、1100メートル台の山になりますね。で、手前にあるのも1129メートルの山になってまして、そこからざーっと稜線をたどっていったところにある、この山はきっとね、笹畑山になるんじゃないかなと。いうふうに思います。で、その間の奥ですね、奥にある山が、かぶら山ということになっております。で、かぶら山、そしてその横が、見える大きい山々が、滝波山、平家岳というふうになってまして、反対側の、
右側ですね。右側に見えるのが甲賀山福部ヶ岳、甲賀三山と呼ばれる山々になっています。ただ手前にもね、稜線とかがあるので、まあ確かに鏑山の時もね、なんかちょっと、なんか稜線あったもんね。ですので、まあきっとこの奥の、こう、雲に隠れてるのは甲賀三山ではなかろうかなというふうに思います。ちょっとまた奥の方はね、ちょっと、霞がかってて、まあ、雲が出てて、ちょっとね、わかりにくい感じではありますが、結構ね、景色はね、開けていて、良かったなと思います。で、こういうね、岩場のところで休憩しましたが、この後、こちら方向なんですけれども、こちらですね、ちょっと、やぶこぎ方向になるんですが、中越山の方向になります。中越山からですね、本巣市のですね、下大須からの林道でですね、通ることができる、まあ、市境稜線を介して通ることができるというね、稜線も、稜線というか道も、あることはあるんですけれども、まあ、あまり登ってらっしゃる方はそういないっていう形になります。まあ、この市境稜線はですね、そのまま、南の方に進んでいきますと、船伏山の方向にね、進んでいくという形になっております。で、今回はですね、僕は、ピストンで帰っていきたいと思いますので、前峰を通ってね、反射板前峰を通って、帰っていこうかなというふうに思います。はい、登山口である中越林道のね、終着ポイントにね、まで降りてまいりました。ありがとうございました。やっぱり帰りのね、あの沢の水は本当に冷たいので、まあ、もし時間があればね、靴脱いでね、足でもつけときたい感じの道ではありました。はい、ということでね、そのまま、林道を通って、そのまま帰っていきたいと思います。ゲートまでが、35分。ゲートから、駐車した、旧中越小学校跡のところまでは20分ですから、計55分。時刻の方が、12時8分ということになってますから、今度こそね、13時15分ぐらいにはね、着くんじゃないかなと思います。はい、ということで、帰ってまいりました。今回は山形市最高峰の日永岳にね、登ってきたわけなんですけれども、登山道はですね、大きくまあ3タイプ、まあ3段階に分かれてまして、今歩いている、中越林道、そして登山口以降はですね、急登という形になるんですけれども、急登はですね、つづら折りの、登山道になっておりましたので、ペースをね、保っていただければですね、そんなに、疲れが来ないかなというふうな感じになるんですけれども、白の、まあ、ビニールテープのところからですね、道が平らになった瞬間ですね、まあ、楽になったかなと一瞬思ったらですね、やぶこぎみたいな道が、続いてたりだとか、まあ、土砂崩れでね、ちょっと一部、迂回する形になってる道がやや、結構ね、大変だったりだとかっていうのもあったので、まあ、滑りやすかったりもしましたので、そこの部分まだ気をつけていただいて。で、3つのね、市境ポイント地点にね、達しますと、その後ですね、まだ急登、はしごのね、急登がやってまいりまして、その後ですね、登山道の角度が、変わりましたらね、もうあと山頂まではあと少しと、前峰があって、あと奥の反射板が、駐車場と、駐車場じゃない、山頂ということになっておりますのでね。で、山頂からの景色はですね、東側方向、関市だとか、美濃加茂市方向のね、山々を、見ることが、できました。
まあ、基本、この山はですね、景色というよりかは、登りがいのある山というふうな形でですね、示されている、山でもありますので、まだ登っていないよっていう方はですね、このガッパ谷のね、この沢の涼しさは結構ね、いい感じでしたので、朝の時はね、すごい寒いくらいだったので、いいなと思いますので、行ってみてはいかがかなと思います。山昼に関してはですね、このガッパ谷のところにね、数匹をいたぐらいだったので、今回はね、襲来を受けずに済んでよかったかなというふうに思います。あと駐車地に関しましては、県道205線はですね、冬季通行止めだとか、雨量によるね、通行止めもあったりしますし、道幅狭いところがありますので、ゴロゴロ滝以降ですね、気をつけて歩いて、歩かないわ、車で来ていただければいいかなというふうに思います。はい、ご視聴いただきありがとうございました。それでは。